エレン、もうすぐみんなが会いに来るよ。嬉しいでしょ。またあなたに会いたい。エレン、マフラーを巻いてくれてありがとう。まだ響いてるのでいくらかかってこようと。本当に地獄が好きなんだな、エレン。いいよ、最後までとことん付き合ってやるよ。